こんにちは。こんにちは。さあ、ここからの甲子園の春夏連覇、まあ選抜が始まりました。でも決して優勝できるとか全然思っていなかったよね。全然、まあ、でもそんなただだけど、なんかこう優勝候補でなんか勝たないかん雰囲気はあったよね。なんかね、うん、なんか勝てそうな雰囲気もあって、なんか当時出たらやっぱりいけそうな感じなかった。いや、いけそうな感じはなかったけど、勝たなあかん印象なかったからね。勝たなあかんっていうのはあったけど、勝てそうとは思わへんかった。当時だからなんか優勝よりもまず1個勝ちたいっていうような感じやったよ、うんうん、で1回戦から優勝後の西日本短大でね、うん、あれ俺らブーブーさんになったぜ。これ聞いて、お前どこ引いてくんねん、どこ引いてくんねん。今考えたらさ、あれが良かったよな。あれが良かったか、お前。あれが良かったか。で、まあ、野村が先発して、あの時はもう腰ちょっと悪かった、しんどったな。でもその割によう掘ったよな。まあそこかって、次広島勝負やから、ちょっと地元やん。なんか思い出はあった？いや、あった。知ってるやついたもん。そうやろ？うん。広島完封したもんね。その時もベンチでうずうずしてるわけよ、もう。ああ。それは投げたいわ。うんぶん回せんもん、まあしな。もうブルペン行っとけ言うて、もう投げながら打たれろ。打たれろ。ほんまにそんなん。いや、思ってたよ。だって、抑える、まあ、抑えてほしいけど、うん、やっぱり投げたい。複雑でも西日本短大の時にね、うん、まあどっちもそうやけど、甲子園の初マウンドっていうのはどんな感じやったの、高校生で。あのサイレンと同時に投げるのってすげえ緊張した。やっぱだいたいサイレンが鳴ってる最中に俺や1球目、うん、すっげえ緊張するね、あれ、うん、あの感覚って。でよくほら、まあ、近く見えたとか遠く見えたとかなんか言うやん。遠いな。遠く見えた、うん、あ、遠く見えたよな。もう甲子園遠く見たよ。あ、そう。やっぱ広いやん、うん、今までの球場に一番、うん、だから遠いしね。投げにくい、投げやすい。そこはあんま感じないかな。で、あんま傾斜も感じないよね、うん、だから俺なんかはある方が好きやったから、最初は平坦やんみたいな。ピッチャーよくない、平坦やったらどう投げにくい。角度ある方が投げやすいというぐらい。そうだそうだ。これやっぱり少し踏み込みも。例えばあのプロ野球の神宮は結構ピッチャー不利やって言われる。なんかポコポコってなってなんかもう傾斜ないっていう。あ、ほんであそこ掘れるやんか。余計なくなるから。大学野球もやるから。その後固めても。うん。やっぱそうやん。でまあ準決勝、準々決勝帝京ね、うん。まあ当時なんかこの東に負けたらあかんふうなすごい気持ちなかった。っていうか、なんかあったやろ。だって標準語喋るやつに負けたあかんっていうイメージあったじゃん。BL の一般生徒じゃんみたいな標準語や。マグナが今最近標準なんで。なってるよ。気をつけな。よう言われてるな。標準語喋ったらパンって。でもさ、帝京戦もね、1点勝って最後橋本が大いにセンターが打たれたやんか。うん、で、あれ追いつかれて、うん、あの時も、あれも大試合やんか。うん、気温4度か5度で始まってる。寒かったやろ。雨やんか、ほんで。小雨な。サッと寒い。そんなやっぱラッキーボーイの長谷川が出てきてな、うん、あいつ毎試合取ってええとこで回ってくるのもあったな、うん、打率は低いけどええとこで打ってたよね、うん、でまあそれも逆で勝ちました、うん、で、準決勝東海大甲府、うん、あれえらい前半崩れたよね。崩れたね。出番早かったもん。サッカーぐらいから来たやろ。でなあの山本ってやつだピッチャー。そうや、うん、俺な、どう見てもクソボールストライクって言われて三球三振苦労だよ、うん、打席でもうあん時はどえる遅れたよ。結構ドエル怒られたよ。ボール落ちとんのにストライクがあったもんな。2人はさ、よく怒られてたよね。いや、いやよくちゃう。いつもやんな。いつもよ。抑えてもついてお前、中野監督が横浜スタジオサイクルって言って、いや、監督さんに怒られましたよ、うん、名前も呼んでもらえませんでしたって言ったら、うん、お前らやんちゃだってからなって。いや、そんなことないよな、お前よ。まあまあ忘れもせん。名前も呼んでもらえなかったな、うん、てめえこの野郎だぞ、てめえこの野郎。確かに、なんか褒められてるとこ見たことない。誰よ。夏の話をまだ言って、もうちょい待ってよ。そこでまた言いますよ。では、ハッシーが出てきて、うん、途中ちょっと締めてくれて、うん、準決勝が東海大甲府戦。で、まあ、長谷川がエッジ打ってくれて、うん、でもう決勝もでいけば、なんかもう勝てそうな感じなかった。あったな。あったやろ。ああ関東一国には勝つのにした。ただ、まあ、平子もだいぶ疲れてたから、疲れたな。初回の裏が左中間のな、ギルダ打って。ほんで、まあ、あれ何回で変わったの？5回。ライト前ヒット打って、その後も1塁まで行かれへんかって。あ、そうや。せや。もうあれ。そうや。
お前でもそんなによく掘れたの。掘ったね。ああ、ほんでな、あの達が言ってくれて、監督がもうダメですよって。ほんでな、結局俺治療室行くやんけ。治療室行ったって治療なんか何もしてん、先生なんか鼻通じてんじゃんかような感じでさ、俺じーっとしてるだけやねん。ほんで勝ちました、あの保健室じゃないけどそこにおるわけ、治療室に。それ監督さん来て、野村、お前閉会式出なくていいよって言うの。ちょっと待ってなさいと。一番ええとこやんか。いや、そこは行きたいやん。あの、バカやな。あの、ワニおらへんからじゃあ。おるかいな、お前。それ知らんか。行けてへん。最後、橋本が三者とくやろ。そうやな。おらへんかった。行けてへんやん、俺。医務室やんか。もう知ってた？知らんよ。医務室やんか。おらんかった。おれんかったやん。あ、おれんかった。そうやん。ほんで、閉会式出なくていいよって言われて、どうした？ちょっと待ってくださいと。うん、ほんで俺深瀬に肩あのこう肩こうなんかやってもらって、あのバックスクリーンの上上がるやん、上がるな、旗を下ろすやん、下ろすやんか、俺で深瀬やってくれた、お前でも俺やってんか、無視やんか大体。気づいてお前、気づいてへんやろ、まあ、無視やんか大体。あ、そうやった。そうや、はい。でまあ、そうやって終わって、ほんで俺朝までそれ帰ってきてね、次の練習で、俺の最後練習終わったら、まあ、そう効果だってやるやんけ、その時野村がな、倒れたん知ってる？知ってる？覚えしてる？貧血やん。お前は知ってるやん。お前知ってる？いや、知らんかな。貧血で倒れてん。俺の横やんか。なんで？いや、だから、具合悪くなったよな。立ってんだな、効果を立っててな。俺立ってられんけど、立ってられんって言えへんやん。3年でも。だからそのままな、飛んでもうて俺、バーって。そしたらこいつスルーや。その時も。で、深瀬が止めてくれて、一個隣の。ありえる？倒れてるとこいつ見とったらしいね。こいつ何してんのかな思って。何もしてんのかな。してさ、ほんでポテト倒れてたんで深瀬さんパッと取ったよな、お前そのまま見とった。そんなやつおる。もうもう下手したらそのまま、下手したら頭乗ったらどうなったか分からへん。ほんまやな。いや、ほんで野村さんと思って、ほんでまあもうあかんやん、春の大阪大学もおらへんやんか、休養入ってやろ、お前のこと。いや、言うても1日2日やて。病院行って、なんか一応なんか検査したの俺覚えてんけど、ただの貧血やってん。腰は悪かったよ、ほんで。腰は悪かった。ほんで、まあ貧血で、その、でもしばらくもう投げてへんって、全然投げへんかった。あれがよかったよな。ほんでな、ほんで、またお前も春の先輩、変動性話したやろ。ほんで、また入院やんか。だから、ホテルばっかり。岩崎大車輪やんか。大車輪。あのスライダー、よう切れとった、あいつな。でも2人おらへんやん。ひどいよ、お前ら。いや、あんたの方がひどい。でもな、でも、今までね、肩を休められたことはものすごく大きかったじゃん。まあな、まあ、後から思うのは、まあ、そうしようと思ってしてるわけちゃうからな、俺ら。だから、春の選抜とかさ、あのバス乗ってたやんか。もう俺の前やったやろ、中西と。足、俺の斜め前やったやろ。いや、知ってんな、知らんがな。俺、なんか、佐田と一緒やん。お前、住みだったら、横誰かやったやん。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 ちっちゃい。誰だ、俺の横、岩瀬って覚えてる？一番後ろだけ俺岩崎と、お前と中にして、その前に橋本の誰かやって、うん、で岩崎で張るな、あんまり出番なかったやつ寝とったやん、ほんでもう片方俺なんかもどうのこうの言うからな、うん、後ろだけな、2席離れててさ、うん、横に荷物ありとかあって、ほんでまあまあ襲われ言ってた俺が、うん、ずっとあいつが襲わせたやん、うん、ほんでもう荷物をあいつにバンバンこう渡したやん、うん、ほんでその全く甲子園関係ないね、うん、春の大阪大学の近畿大学、あいつ大車輪で、あいつも投げ言ったよ、ほんまこんな時だけ俺ばっかり投げさせやがって言ってさ、ついてた、あのホテル、あのホテルが言うたの、ほんま野村もあの橋本もこれに出たやつ、夏あいつらが投げるのに、うん、俺ばっかりおらしやがってって怒ってたよ、うん、あの岩崎か、うん、その通りになったよ。あのホテル、ホテルがあんなこと言うの。ホテルもすごい思ったで、うん、あんまり言うやつじゃん、言わへんな、ホテルとしとこ俺の横やからな、うん、ほんでまあ夏の甲子園始まりますって、私番号またずっとやっぱ1番やってる、うん、ちょっと10番、うん、まあでも先発ができて抑えができて、うん、で必ず5回ぐらいからレフトに行って出てくるやん、うんうん、でバッティング行かして残るやん。よかったもんな、あの子は打つのはね、5番も打ったもんね、ずっと5番やん、コカ・コーラが中間だから3年間で初めて褒められたのがあのホームランやから監督さんに。俺はね、ネットサランドランだよ、うん、覚えてるよ、すっごいエグいじゃん、すごい当たりやもんな、ダンダンランじゃねえ、あっこ入らんで、入らん、コカ・コーラ当たってで、ドラゴン、ハイタッチした時に、うん、バチッてされて俺手締めてしばらく分かんなかった。お前ら。そら持ってるやろ、そら持ってるやろ。そら投げへんからって。じゃあこう走れ、こっちや。引き手やからな。バチッて俺をタッチしたよ。すごかったもん。で、まあ、夏はさ、うん、夏の
3年間でやっぱり先発あの甲子園決めた夏のね優勝が一番嬉しいなかった。それは嬉しいよな。あの決勝金で続く一対で大車輪な。やっぱりあの苦しい準決決勝の全連続完封、あの時一番調子よかった。よかったね。よかったな。何でもまっすぐしか打てんな。それやね、うん、ほんまにまっすぐしか打てんな。やっぱ握力80あるから。88かよな。リング潰しとったんじゃん。知ってるやんか。プロレスラーやんな。だから最後でグッと押さえるのよかったな。そうっすね。で、なそれ根性ボールやから。でもまあそこで最後で俺がセンター前やん、うん、俺最後でホーム行くんだよ、うん、で抱き合ってる写真は家ではあるよ。あんの。めちゃくちゃ嬉しかったよ、うん、ほんで打った野村のとこにみんな走っていったやん、うん、あれでもゴロで抜けたから紙一重やんな。これぐらいでピッチャー来るからな、うん、ほんで俺も行こうと思った時に、うん、俺はほんで思いっかけやったやん。恥ずかしかった。ほんでワンアウトやねん。ワンアウト満塁だったの、うん、ほんでな俺別に一塁踏まんでも俺アウトになっても構わへんやん、うん、一塁コーチはいつにや。そうそう、野村、一塁踏めよ、分かっとるっちゅうねん。それがなんか記事になってたよ。なってた。なってた。なってた。そうか。で、まあ、あれ決めて、うん、まあ、夏はさ、甲子園さえ出れば優勝できると思ってんじゃん。俺、ちょっとそういう、出たらいけるんちゃうわ、俺思ってたけど。全然。いやー、それはない。それはないな。ない？うん、そこは。まあ、でも、甲子園の話はこっからまたやろうや。もう次回に。わかりました。